すみませんでした。さっきは俺、いきなり悟空さんに殴りかかるなんて。もういいって、気にすんな。奴は、孫悟空と名乗りました。何？ほら！黒い服をまとったそいつを、俺たちは、悟空ブラ…奴は地球に現れたその日、俺たちに向けてこう言ったんです。それから一年戦ってきましたが、もうほとんど地上に人間は残っていません。母さんも、俺がこの時代に来る直前…そう。未来の私からのノートにこう書いてあるわ。この俺に未来のカカロットを倒せと言うん。オラじゃねえよ。オラのタンクス、ちょっとだけ手汗だ。ブラックちゅうやつの強さ…わかりました。いきなりスーパースーパーサイヤ人3。すごい。あ、ブラックトランクス、こんなところ。エルス、おめえ本当にオラそっくりだな。ごきげんよう、孫悟空。孫悟空対孫悟空か。面白いことになったね。おめえの力、まだまだこんなもんじゃねえだろ。嬉しいですね。君に私を評価していただけると。待たせたな。諦めろ。まだまだ。もっと楽しみましょう。わあ、うわあ、ダメだ。まだまだ。うわあ、さあ、素晴らしい。この痛みがまた私を強くする。なんか気持ち悪いぞ、おめえ。これは時空の歪みが元に戻ろうとしているのか。どうぞ、喜んで戦ってください。はっ、よし、行っちゃいっか。神様と戦うはベルス様以来だな。破壊神と。やっ、散れ。ついてこれるか。まだまだ。
ポーチ。まだまだ。ウィス、感じたか？はい。これはブラックの木？いや、似ているけれども。お願いしてやる！うわぁ！お前にはこれで十分。お前にはこれで十分。お願いしてやる。弱いな。これで十分だ。うあんた、火妖様にしちゃ強えな。また、行こうぜ。あの、うちに秘めた冷たい精神とその現れであるザマスがブラックであるという我々の疑いを今のうちに破壊しておくべき。ん？オラニャ、お前はお人よしすぎるんだよ。感じた気だって似てはいた。いろいろと謎が多いです。いいか、禅王様の機嫌を損ねるだけで世界も僕もお前も忘れる。もう一つ、ウィス、海王神に万が一のことがないようくれ。じゃなくて、あのね、僕ね、お友達が欲しかったの。君のこと気に入っちゃったから。いいけど、それだけでオラを呼んだんか。悪いかな。滅相もございません。こ、
この悟空は禅王様のお友達な。黙ってて。悪い。オラさ、今忙しいんだ。それが済んだら遊んでやっから。じゃあ、それが終わったら遊んでくれる？おう。なんだったら、オラよか元いい友達になれそうなやつ連れてきてやるぞ。ほんと？孫悟空よ、喜べ。お前は俺、おめえ何？父さん！トランクス、ベジータを頼む！祖先は人間行くぜ。俺が奏でる言葉の気高さを理解できるはずもないのだ。俺の心を出すも美しさも、そう、俺という存在の全てがただひたすらにここ。んっ、うん、そこまでです。ザマス、おめえがブラックの仲間だったったな。仲間ではありません。同志といったところでしょうか。ほっ、この手さ、向かい、パダー、あっ、えっ、あっ、えっ、うわー、こんなもの。もうすぐです。もうすぐ私が望む世界が実現しようとしている。私が望む正義の世界が、その正義の世界に人間は必要ないのです。おめえたちの思い通りには絶対させねえ。悟空さん、俺が戦っけ。こちらだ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 。みんなの
こちらだ。こちらだ。私は一人ではない。手助けが必要か。おろかな。くらい。俺の力よ、この世界の盾になれ。神の偉大な贈り物である知恵を私利私欲のために利用する愚かで野蛮な生命体が。お前たちの勝手な価値観で人間を侮辱するな。ファイナ魂や。なんだと。この不死身の肉体。今夜は心地よいね。終わり。さい。誰だ。これでブラックはいなくなった。変わらなかった。やっぱりこっちの世界にはか。おめえたち、スーパードラゴンボールを悪いことに使ったんだ。偽物？違うな。これは本物の孫悟空。俺がスーパードラゴンボールにかけた一つ目の願いによって、おめえがザマスだって言うなら、ザマスの顔したおめえは誰だ。お前たちの世界から見れば、私はこの世界のザマス。気がつかないか、孫悟空。この俺こそ神の身で。でもおめえはビルス様が破壊したはずだ。すべてはこの時の指輪がもたらしたもの。過去の世界で時の指輪を用いれば、俺がこの体になった後。そんなことのために。そして我々が叶えた願いを覆されることがないよう。さらにこの強靭な肉体を持って全宇宙の神々を。よって今この世界で絶対的な力を持つのはこの二人だけだ。これは全て我が願い、人間ゼロ計画。世界は美しい。俺たちはすでに数多の人。そして今度時、最も醜いものにはアイデルコ、サイヤ人ども。ついてこれるか。
けるか。面白い。余興にするには。ザコ、あなたの家族がどうなったか知りたくはないですか。どこからがいいかな。俺がスーパードラゴンボールはお前の体と入れ替わった後、地球へ立ち込むのだ。本当に入れ替わっているのか、そこには俺の体が驚いている孫悟空と、それを見て怯える家族がいる。貴様、死と御手に何をした。もう察していたろ、孫悟空。お前の怒りが心地よいぞ。受けるかい、我が刃。これでもう、この世界がお前たちの。笑わせるな。俺たちが帰れないということは、ここがお前たちの墓場になるということだ。棺桶も用意してある。少々小さいが我慢しろ。愚かな神々がお前たちに知恵を与えた。おいカカロット、いけねえ。タイムマシンの中だ、このバカが。まあいい、拳で蹴りをつける方が俺たちらしい。それ。おめえの相手は俺だ。神に指図するな、人間。美しい世界のために。ついてこれるか。ありゃ、けるか。おろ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 か。まだまだ。負けるか。さて、私は一人ではない。手助けが必要か。さて、計画の続きだ。確かに、いたな。行くぞ。お前にはこれで十分だ。ついてこれるか。ほら、ありゃ。どくそ。甘い。
こちらだ。くそ、見ろ前菜。怒りをパワーに変えたことで俺はまた新たな力を手に入れたぞ。神の怒りの強さ、いかほどのものなのか、その身に刻み込め。強敵との戦いが私たちをさらなる高みへと運んでくれる。あれぞ神の技、万物を裁く力の証明。おめえの相手は俺だ。神に指図するな人間。てっ、美しい世界のために。弱いな。お前にはこれで十分だ。いざ。散れ。てっ。私は一人ではない。手助けが必要か。見ろ前菜、怒りをパワーに変えたことで俺はまた新たな力を手に入れたぞ。神の怒りの強さがいかほどのものなのか、その身に刻み込め。強敵との戦いが私たちをさらなる高みへと運んでくれる。あれぞ神の技、万物を裁く力の証明。どうした人間ども、神の技の前に足がすくんで動けんか。諦めろ。行くぞ。弱ってんぞ。トランクスが何とかしてくれたって言ったな。諦めろ。なんと無様な姿。ザマス、一体何があったというのだ。私たちはとんでもない思い違いをしていたようだ。人間はただの虫けらではない。油断していたら私たちの理想はつゆと消えてしまうぞ。仕方がない。遊びは終わりだ。無知ゆえに神を冒涜し続ける人間だが、真の神の力を見せる時だ。火は熟したということか。諦めろ。人間どもよ、我々の輝きにひれ伏すのだ。遊びは終わりだ。我々の輝きにひれ伏すのだ。共に戦意を。
創世の恥断罪してやる。その命をもって償え。甘い。甘い。我らの誠意が宇宙を満たす。今日この日この時より宇宙に新章が始まる。その歴史に刻む名はザマス。永遠の誠意を歌うものだ。この世界の人間の盾になる。みんなの願いをこのギャリックホー。トラックス力を出し切れ。はい。こしゃくな人間。ザマサ、おめ悪しき者を貫く。はあ、神に逆らう知恵。やつの体の半分はブラック。不死身じゃない体が不死…ベジータ、力貸してくれ。ポータルの…ふざけるな。オラたち二人が合体して力合わせるくれでねえと、あいつおめえだって分かって。悟空さん、これを。サンキュー。おいや、メイに合体したときは二度と戻れねえ。ポタラでの合体効果は海王神でない者同士では1時間しか持たないそうなん。ちゅうことは1時間。黙れ。それ以上何かしゃべ。ベジータ、もう一度力貸してくれ。貴様と合体なんぞ二度とごめんだというのに。何者だ。お前が一人になったから、こっちも一人になったのさ。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブルー。見せてやるよ。そんな変身で神にかなうと思うか。さあ決着をつけようぜ。お前はもう不死身じゃねえ。人間をゼロにすることもできねえよ。気がつかないか。合体した今、お前の体にはどうしても残っちまうんだよ。孫悟空という人間がな。ついてこれるか。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人よ、孫悟空よ、どれありながら神をもしのぐ力を得てしまった。この宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで、人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受け。
まだ1時間経ってないのに。神も人間もない。自分以外を信じないお前に俺は負けない。走る、みんなの力を俺に貸してくれ。なあ、海王神様、このす…もちろんおいでだと思いますよ。こんな世界、消えちゃえ。Thank you.